どうも、大野清文です。今回の動画は引き続き話題のイヤホン、ソニーの WF-1000XM5 について触れてみたいと思います。今日はですね、装着方法、意外とこの装着方法について悩んでる方いて、私も実は買ってからいろいろ試したんですけど、ベストな装着方法がなかなか見つからずにですね、困っていたうちの一人です、実は私も。でこのイヤホンに限ったことでもないんですけど、装着方法がうまくいかないと、うわー4万円も出して損したよって気持ちになると思うんですよね。すんごくわかります。私も過去に何度もそういうことあって、いや本当に期待して高いお金払って買って、装着方法がうまくいかないがためにもうドブに捨てたよみたいな気持ちになっちゃうと思うんですよ。本当にとってもわかります。で前回のレビューでも言ったんですが、今回のソニーのイヤホン、特にですね、イヤーピースに耳垢ガードがついていて、イヤホン自体はノーガード状態みたいな作りなので、また好きなイヤーピースを試しづらい環境にあるのも相まって、本当に装着方法がうまくいかないと絶望的な気持ちになる、そういうちょっと特殊なイヤホンでもあるんですよね。ですのでこう耳に合わなくて困ってる人にもしかしたらこのパターン合うかもしれないっていう、そういうお話です。で今回のテーマは本当にシンプルで、イヤーピースの大きさとかそういうことではなくてですね、取扱説明書にあるやり方と逆の発想でこうしたら合うっていうのを若干自分の中で発見できたところもあるので、ちょっと誰かしらの力になれたらなという気持ちで作ってます。なのでイヤーピースとかそういったところのすり合わせなんかはまた別な動画で出したいと思うんですが、今回は本当に単純にこういう工夫で実は装着方法うまくいくパターンもあったということだけご報告させていただきます。もちろんですね、100人いれば100人の耳の形があるので、ハマる人ハマらない人もいると思うので、その点だけはご了承くださいませ。まずはソニーさん自身がどういった方法でこの XM5 を装着してくださいと言っているのか、ちょっと見てみましょう。まず公式が出しているウェブ取扱説明書ヘルプガイドというものが存在しています。でいろいろ書いてますが、装着のところを見てみましょう。ちょっと読んでみますね。1、装着する。ヘッドセットを横に倒しながら取り出すと簡単に充電ケースから取り出すことができます。ヘッドセットを回転させながらイヤーピースが最も耳穴の奥に入るように装着してくださいと書いてますね。これ簡単に言うけどちょっとうまくいかないんだよねもう一回読みますよ。ヘッドセットを回転させながらイヤーピースが最も耳穴の奥に入るように装着してください以上結構言うのは簡単だけど、どこがスイートスポットか分かんねえんだよっていう人が多いと思うんだよね。私もそうだったんですよ。で、イヤーピースの大きさどうだろうとか、どの位置が快適なんだろうとか、そう考え出すとこう無限なバリエーションが生まれちゃったりするので、いざこの取説のようにやれと言われてもすっげえ難しいんですよね。で実際私この取扱説明書のようにこう耳に当ててからこう下に下げてますよね。下にグイッと押し込む形でやってみました。そしたらですね、私の耳はその下にちょっと邪魔するポイントがあって、うまいことこう本体が引っかかってねじ込めないんですよね。でねじ込めたとしてもあんまりねじ込んで奥に入れて聞き方も好きじゃないのもあるんだけど、一回ソニーさんの言うようなやり方でベストなポイントを探ってみようと思ってやっても、下に倒したらフィットしないんですよね。皆さんどうですかね。もちろんこれでフィットしたって人もたくさんいるようなので、これでソニーさんの説明通りにいけばもう本当にハッピーなんだけど、私のようにあれ下に下げてもこう全然いいとこ行かないぞっていうパターンもあると思うんですよ。でここからも本題である確信なんだけど、だったらどうするのか、逆に回してみました。上に向けてみました、イヤホンを。こう矢印でちょっと図で説明すると、ソニーさんはこっちの方向に矢印で説明してますよね。下方向にもう逆にやってみました。上に本体傾けるみたいな。そしたら私の場合はね、ピシッと密着したんだよね。で低音も逃げなかったし、なのでこれもしかしたら私のような耳の方は下にグイってこう回すんじゃなくて、上に回してなんていうか逆立ちまでいかないけど、した方がうまくいくんじゃないかなって場合がありまして、それをご紹介するためだけの動画です。なのでこれがもしうまいことはまったら、あこういうことだったのかっていう密閉感を生み出せるので、もちろんノイズキャンセリングもちゃんと効きますし、音も逃げないので、クリアに芯のあるこのソニー独自の音を楽しむこともできると思うので、もう下にねじ込めないんだったらちょっと上に回してみようっていう発想でやってみて、もしうまくはまってくれれば
まあ、ちょっと悩みが解消される方もいるんじゃないかなとは思いました。ただこれ本当に特殊な方法でもあると思いますし、まあ私のような耳の方がいればうまくいくかもしれないですけど、もちろん万人にうまくいく方法ではないのでご了承いただければと思います。一つのアイデアとして聞いていただければ幸いです。というわけで今日は本当にシンプルな動画でした。大野清文でした。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録していただけたら嬉しいです。それではまた。